綺麗に見える。これ見えてる。うん。もう、ここまで来ちゃった。浜で違う。そうだよね。もう話したことがないよね。
が出ないと撮りたい。そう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 。後ろだけは撮りたい。でもだこうなってこう入って後ろ撮れないんじゃないですか。ちょっとこれもう。だってまこっちがこう。だってできるだけ前に出たい。ハンドリングの皆さんがあそこいるぐらいだもん。電車の運行情報チェックして張り切って新橋まで行ったけど結局動いてる。わかりました。可能できそうだよ。やばい。東海道線に立って結局川崎で乗り換えないと。だから可能で取れるかもしれない。三本崎だったら1時間2時だからまだまだ。この天気だから。タクシーで行けばね。みんな糸切れでしょ。動きしてる。怪しい動きしてる。そうだよね。力が抜きがね。行きますか。楽しみにしてるよ。この振り方がない。この船がなんだろうね。横にそのままつけるのか。いや回さないもん絶対だってこのランプレーンがこっちやるからこっちしかつけない。楽しみだと横向きじゃない。今まではそう。価値が動いてるよく見える。いや、横につけないから、さっき見てる。なんか意外と見えてるじゃん。こう来てくる。みんなここから出してますからね。ユニカメラがちゃんと動いてること